はい、皆さん、こんにちは。ノッツォでございます。ということで、今回ですけどね、ちょっとやっていきたいことがあります。まあ、ここね、馴染みのある方は、馴染みのある Google のサイトというかね、Google の、検索欄なんですけども、ここになんかね、ある、ことを検索すると、なんか面白いことが起きるということをですね、ちょっと見たので、Twitter とかで見たんで、まあ、それをね、やっていきたいなというふうに思います。まあ、Google、いわゆるなんか隠しコマンドみたいなのが、まあ、あるらしいんですね。まあ、隠しコマンドつっても、なんかそう、なんかそれを調べると、なんか面白いことが起きるということで、これね、なんかスマホでもパソコンでもできるみたいなんで、早速やっていきたいなというふうに思います。最初になんかね、見たのはね、塊魂っていうゲームがあると思うんですけども、まあ、それがあるということで、ちょっとや、調べていきたいなと思います。かたまりだましということで、これをね、検索するとなんか面白いことが、起きる、みたいな話ですね。これは Google で、かたまりだましと検索すると、検索結果を巻き込める PC スマホで遊べます、書いてある。なんかこれだ、これ、あ、こいつか。あ、これだ、あ、これこれ、これ。あ、巻き込めるってそういうこと？おもれえな。あ、塊魂知ってるわ、これ、さすがに。あはは、検索欄死んだ。あ、Google 飛んだわ。待て。画像とか。あー、巻き込めるね、これ。すーげえ。もう全部巻き込めれんの？巻き込めれんの、これ。このグッドボタンとか、低評価も。意外に操作難しいけど、これ。あ、これは巻き込めないのか。ウキペリアとかもすげえ。待って、このページ、全部いけるってこと？わ、すごい、すごい一瞬ね、これね。あー、こりゃすげえ。ニンテンドー巻き込んじゃうか、これ。ニンテンドー巻き込む。すごい。これマリオはいけないの？これマリオ。あ、マリオはいけないわ。ま、やっぱマリオは無敵なんだな。マリオは無敵。なるほど。いや、これは面白いね。簡易的な塊魂が堪能できるわけだ。じゃあアマゾンもすべて巻き込んで、すべてを巻き込んでいくよ。あー、ちなみにこれ検索とかできんの？あ、できなくなってるわ。あ、あとこれ、ちゃんとこれ、あれだな、クリックでもついてきてくれるんだな。え、なにこれ。もうよくわからんことになってしもうとるな。よくわからんことしてもうとるね、これね。あー、もっと見る。あ、別にこれ、次とかいけないんだ。YouTube の検索欄とか、めちゃくちゃ巻き込めるってこと？そういうわけではないのか。どこ行くね、お前。ま、こんな感じのことがですね、なんかね、できるということですね。他に検索すると、まあなんかできる、みたいな、感じです。最初ね、まあ、塊魂をちょっと試してみたんですけども、はい。ということで、これと、あれか。バツすか。あ、これね、元通りになるってことね。ここを押すと、塊魂のゲームが始まると。なるほど。それは面白いな。今度はですね、なんかね、猫とかって検索しても、なんかそうなるらしい。なんか面白いことが起きるらしいよ。あ、これかな？なるほど。肉球くんのね、これ。ちなみに今検索できないから大丈夫だよ、と。至るところに猫のこの足、手足。肉球がつくんだ。ちなみに、これ、犬でも、あ、水で流れた。おもろい。犬でもね、できるらしいよ。あ、これだ。ウォフウォフ小型犬ウォフえ、さっきの犬かなんかおっさんの声じゃないか。ウォフあウォフウォフはい、ということでね。こんな感じですね。こういう遊びもできるよ、と。あとなんだっけ？隕石もいけんのか？隕石、あ！降ってきてる。あ、隕石来るって。
降ってきた一瞬だな、でもな。もう一回検索するか。落ちて爆発するってこと？待て待て。下の状況どうなってるか確認するか。追ってってみるか。ああ、そういう感じなんのね。あとは、一回転。すーごいこれ。あ、斜めってのもあるらしいよ。斜め。確かに、ちょっと斜めってんな。あー、こういう、まあなんだろう。検索すると、こういうちょっとした遊びみたいなのができるし、あとはなんかゲーム、あとゲームもね、塊魂だけじゃなくていっぱいあるらしいわ。スーパー、マリオブラザーズでもいける。検索。あ、これだ。あ、これ。コインがなんねん。あー。これすごいね。あとなんだっけかなー。恐竜とかもなんかいけるらしいよ。恐竜ゲームも出てるわ。あ、これかな？あ、これだ。なんかね、ちょっと見たけど、スピードラン的な。あ、恐竜はあれなんだ。鳴き声なんだ。ちょっと怖えな。恐竜ゲームだ、恐竜ゲーム。これだ。あ、これ。これだ。Google の恐竜ゲームをオンラインでプレイで、無料でプレイしよう。AI 補充モード付き、矢印、上キーを押すか、恐竜をタップするとジャンプします。OK。やってみよう。あ、始まった。あ、来た。これ、なんかスピードランっていうなんかゲームあったよね。なんか LINE とかのやつで。あれの、あれみたいな感じっちゃうの。そうだね、これね。スピードランみたいなのが流行ってたよな、昔な。これ。というか、スピードランというか、最近なんかスカートめくるワンちゃんのゲームみたいなやつ、やったわ。最近じゃない、1年前か。ハレンチワンちゃんね。ハレンチワンちゃん気になる方はね、概要欄に貼っとくわ。これどこまでいける？いいね、なんか、こういう、ちょっとした、音あって。交換を。これ無限にできんぞ。難しくねえもん。難しくなる要素があるのか、これは。まあ、でも暇つぶしにはいいよね。さっきも言ったけど、あれでもいけるから、スマホでも。ちょっと早くなってきてる。参考2個とかなんかちょっと、何これ、なんだこれサボテンなの？サボテンみたいな障害物？ちょっとでかくなってきてんのがいやらしいな。いやしかだ、これはさすがに。あーねー連続ジャンプみたいな。おい、来た。おい、オッケー。ナイス。せめて1000は行きたいか。1000は超えよう。1000は超えていく。1000は超えていく男。どうも、のつおです。でもこれ、もう無限にできるけど。いや、これ失敗する未来見えないな。さすがにな。オッケー、恐竜ゲーム。オッケー。はい。いやあと言いながらゲームオーバーなっていく男。それがノッツオでございますと。で、これで距離ゲームは終わりか。で、あとなんだっけなぁ。パックマンもあるみたいなんだけど、パックマンはね、ちょっと見た感じ。あ、なんかここの欄にもあるわ。パックマンと書いてあるっしょ。ブロック崩し、ん？なんだかなぁ。なんか他にもあったような気がすんだけど、それを忘れちまったんだよなぁ。あ、以前になんかあれだね、オリンピックがあった時にも、なんか、ゲームあったんだよね。それをやったことはある。ここに書いてあるわ。これ。これを前やったことあるんで、もしよかったらね、見てください。さあ、パックマン。パックマンね、調べよっか。俺が一番やりたかったのはこれ。これね、Google って書いてある面で、パックマンできると。めっちゃ、ちっせえな。この黄色いのが俺ね。で、光ってんのを食うと、
クッキーなんたら、クッキーなんたらクッキーって言って、逆にこいつらを食えるようになるんですよね。オッケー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 。クッキーはまあまだ食えんくていいか。オッケーオッケー。来いよ、すべて俺が、始末してやるぜ。来な。今とか食い時じゃね？こいつら。お前逃げんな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 。すべて、ああいけたいけたいけた、ナイス。あぶねえ。クッキー。これさ、この点みたいなやつ全部食わないといけないんだっけ？やべ、挟まれたらこれ終わるな。挟まれたら終わるよ。あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。クッキー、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 クッキー。あぶねえよー。来たー。反撃の時間が、始まりました。オッケー、オッケー、オッケー。出ようとしてんのエグくない？いや、これ、最後のクッキー食って、いけるべ、これ。ほら、ほら、ほら、ほら。無敵の、ノッツォじゃん。来たクリアしたよ。あ。もう二面とかじゃなくて、もうずっとこのステージなんだ。なるほどね。面白いけどね。気軽にパックマンできるのはいいね。スイッチにパックマン99だっけ？があるんだけど、まあそれが、なんかもう配信終了に、なってしまうとかなってしまわないとかという噂もあるようなないようなっていう。あ、死んだ。あ、ゲームオーバーこんな感じか。はーい、ということで。まあ、こんな感じでね、なんか Google には隠しコマンドがあって、様々なゲームができたりとか、まあ、効果音とか音声とか聞けたりとか、なんかちょっと遊び心があるような、ものが存在しているということでございますね。はい。挟まれて終わりかと思ったら大丈夫だった。さあ、仕返しののろし。まあ、だからね、気になる方がいたらね、調べてください。スマホでも、なんか、できるみたいなんでね、このパックマンも。まあ、全部できるかどうかわかんないけど、まあ、できるみたいなんで、ある程度はできるみたいなんで、調べてみてくださいね。はい。ということで、今回はね、ここまでにね、したいなというふうに思います。意外にこのパックマンがやめられねえ。やめられねえし、止まんねえし。挟まれる前に行く。いや、挟まれる前に行く。うわー、終わっつんだ。はい、ということで、チャンネル登録と高評価お願いします。それじゃあ